いてくる。ゲーム我が敵を撃て。私の剣を受けてみるがいい。敵を撃て。何としても突破する。またやら。やっと追い払った。助けていただいてありがとう。レディン様。レディン様にお会いしたいという方が見えております。王子。ナームじゃないか。バルディア城はどうなった？城が。そんな。最後に父上。では、わかりました。私も参ります。怪我は大丈夫なの？このまま引き下が。わかった。言ってしまわれるので。クリス。ご分を。それから、イルザクを。父上。いや、全軍に次ぐ！ならば、帝国軍を欺くため、治療の森から向かいましょう。私が奮起すれば。野党を撃退したレディンたちの前に、騎士団のナームが現れた。そして、バルディア城が陥落したことを知らされた。
ここが死で王子、そうしたいところだが、何か様子が変だぞ。大変。なんと。来るぞ、気をつけろ。こんな気味の悪いの思い通りにはさせないわ。普通の攻撃じゃ。兵力を